こちらのスタジオでは小城雄三さんとともに、再びこの素晴らしい MML の世界に羽ばたいていきたいなと思います。ちなみにさっき僕 CM 入る前に、ギミックの対応が OK って言っちゃったんですけど、まだ対応されてなかったみたいですね、うん、SCCI。 でもなんかこの後対応する的な話が出てます。出てますね。なので近い将来されるかもしれないということで、はい、ちょっと期待して待っていてもらいたいなというふうに思います。ということで、ここから先はですね、引き続きこの小城雄三さんとともにお送りするゲストコーナーです。先ほどね、公開しましたこちらの、あ、これじゃね、ミューコム88 Windows 版、こちらの鬼玉 .tv/ミューコム88 で、ダウンロードできますので、ね、皆さんもぜひちょっとね、一緒にこれ見ながらダウンロードしてもらいたいなと思うんですけども、ここから先はですね、小城雄三の俺が MML だコーナー今回この小城さんとはすごい出ずっぱりなんですけどもこのコーナーではですね、小城雄三さんにこの MML を使って実際に何かこの場で、サンプル的なものを作ってもらおうという素晴らしいコーナーなんですけども、うん、あ、これが映ってないかな、フォーカスされてない。いや、これはかなり画期的ですよ。そう、なんかね、こうお題をもらって、で曲を作ってみても面白いかなと思ったんですけど、これ小城くんがこの場で曲を作るっていうのはもうすごいことですからね、大先生が。ただちょっとテンプレはさすがに用意して、音色とかね、あ、なるほど、設定しとかないと、そこに時間を食ってしまってあれなので、今簡単なテンプレートを用意してて、こういう、はいはいはい、ちょっと待ってください。鳴ってる？ほら、急に鳴らなくなったぞ。ここにピカピカしてない。あれ、ちょっと待って、ね、事故いや、入ってるね、一回落としてみる。一回落としてみる。音が出た。いや、これ本体から出た。そうそう、チップの方から音が出ないと、うん、これもう一回なんか読み込んでみましょう。鳴ってない感じ。これ多分ね、接続が切れちゃって、ここの接続が切れちゃってるかもしれない。これ何？コンフィグを光ってない。コンフィグ、あ、いや、抜き差し、抜き差し、抜き差しすればいい。さあ、いろいろなトラブルが起こっております。多分 HDI だからすぐ来たかな。これで一回コンフィグに行って、はいはい、で設定されてるかを確認してください。皆さんも同じようにやってくださいね。セットアップで。セットアップで。あ、入ってますね。これでいけるはずなんだ。あ、光ってます。さっきこれ光ってなかった。ああ、そうなんだ。じゃあ通信が切れたっていう。切れたかもしれない。あ、こうそう。このブチブチって音が聞こえないと、うん、これで多分なるんじゃないかな。お、来た。このまさにちょっと往年の小城くんの曲の感じ。このドラムがまたね、特徴的ですよね。で、これを過激っぽい。過激っぽい。あれだ。あれだって。王道って言われてますね。うんうん、で、ですね、これで何かお題をもらって。あ、じゃあこれ見てる人に何かお題を振ってもらって。何かの曲っていうと引っかかっちゃうかもしれないから。そうね。なんかドレミとかなんか適当に。まあ、なんかイメージ的なもの。そうなんかこの今の季節感とかそういう感じの、あ、焦点のテーマとかね、そうやれればいいんですけど、ええ、やっぱりこうジャスラックさん管理されてる非常にまずい可能性があるので、うん、忘年会っていうテーマが来ましたけど、忘年会、温度っぽく、うん、冬っぽく、おお、そうきたか。大工ね、年末大工ですからね。スーパーっぽい、うん、USA は半券ものですからね、うん、クリスマスっていうあれが来てますから、ね、あー、ソーサリアンの戦闘曲を春の海ポイントニュースタート。いや、ちょっとそれ物語が大変かな、うん、じゃあ
じゃあ戦闘曲行こうか。戦闘曲、あ、そういうイメージ。本当はランダムに音符もらった方が消臭剤ってなんだあの仕込みがないっていうのをこうなんか証明できてよかったんだけど、なんか皆さんこうね外部の外部のテイメージだけはボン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 、もうみんなでも勝手に打ち始めてますからねこれ大喜利みたいになってNHK 教育昔の甲子郎君の曲じゃねじゃあどうしよう。でもクリスマスとかね、そういうこうイメージ的なところはいいと思うんですけどね、うん、じゃあこれマガジンの11月号でいいんですかって、冬号、多分11月でいいのかな、雪が降るイメージ、うん、11月でいいと思う。ファミミで始まる、ああ、ファミミで始まるね、じゃあファミミで始めようか。ファミミでそうなのそういうもんなのじゃあ、D マイナーでって、D マイナーで、D マイナーでファミミ。じゃあファミミで始めるわけね今ねここであの実際に MML が打たれてますから、ね、次回あまだ映ってるよね後ろに映ってます後ろにあの、うん、それ以上長く書くと頭で隠れますけども、ああじゃあこういう感じで、あすいませんちょっとキーボードが慣れてない、ああごめんなさい、えなんでこれ音が違うの、え違うの、うん、あのレで鳴ってくれない、えでも B ですよこれ、いいのか B、 あれあ、どっちかが、あのすいません、あのスタジオのスピーカーが小さくてですね音とかよく聞こえないんで、あーなるほどなるほど、お、じゃあ上げましょうか、あはいはい、だらららららららこいつもこういう環境で小城くんが音を聞きながら、こうやってこれでも調節できたんじゃない、あこれリターンを押す癖がついちゃってるんですか、すいません、あずれたずれたこれあそうそう4分じゃないかこれこれおお、このベースの感じといいね、これ。ああ、そっか。タラララか。タラララ。うん。で、もうちょっと上にあるとみんなが見えるんですけど。ああ、なるほど。どうしたらいいだろう。これ上にヒューッと。そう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 。そうそう。お、これで次の小説に入りましたね、これ。自分で分からないもんですね。これ生放送でこう MML 打ちながら放送っていうのは、うん、なかなかないですからね。相当チャレンジ。うん。ニコニコ追い出された。そんなに人いっぱいいるの？大丈夫？今日すごいね。すごいね。400人以上来てるもんね。ってこんな感じで。あ、ドラムが。ドラムが切れました。あ、なんか音いっぱいボロボロ間違えてる。いやいや、別なんでそんな慌てなくていいですよ、別にこれね。これ3分クッキングじゃないですから。ダラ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 。おってるよ、これ。おー。で、これでなんか最後に、うん、例えば、タツツタツツタツツタツ、ああなるほどなるほど、これ即興でこのクオリティっていうこのこれいや自宅だともっと早いですよ今この場だからちょっとしかもキーボードが違いますから、ね、これでタツツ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 タンでね、これね、すごい固唾を飲んで見守ってる、うん、キーボードですからね、これもう打ってるのはね、しかも別に音をあれですかね、こう確認せずにもう直で、うん、あのフレッシュの方のコメントもちゃんと見れてますんで、あ、これフレッシュ見てますよ、LFO もちょっとかけてみましょうね、
で、どんぐらいがいいかな。ちょっと外れたらごめんなさい。ヒネスジパートが欲しい。贅沢なこと。おお、うん、これあれですね、あの感じですね、この2ですね、2っぽいですよね、うん、2ボー2っぽいですけど、うん、これ周期が遅いんで、じゃあ PSG パート欲しいあ、すごい、なんか答えてくれるぞすごい簡単に、PSG パートあ、もうちゃんと作られてる、こんな感じでいけるかな。ちょっとさテストしますね。エラーですね。カッコが多すぎます。あ、カッコ閉じてない。これだ。あ、4と打ったのがこの矢印になっちゃった。なってるけどボリュームがない。あ、なってるなってる。だれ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 。あ、そうかそうか。これが多いな回数。あ、なってるなってる。よし、これです、うんうん、これで2回繰り返して、ね、おー素晴らしい、これこれが今ね、この場でできてますからね。リアル一応、ね、お題レミファラで始まってで、うんうん、Dm でっていうお題もらって、皆さんすごいもうね、これが仕込みじゃないですか。すげーって言われて、OBS のテーマでって言われてますね。それではテーマはもうちょっとちゃんと。いやでもこの MML はちょっとこの後皆さんちょっと公開して、皆さんここでも聞けるようにちょっとしておこうかなと思うんで。そうですね、はい。じゃあセーブしときますね。あ、しときましょう、しときましょう。はい、ロールですね。いやー素晴らしい。いや、ということで、このね、この限られたこの環境で直に今やってもらいましたけども、はい、これがまさにこう体に染みついた MML のこう、なんでしょうね、もう、うん、骨の中までこう染みついているちょっと最近ね、打ってたから割とすぐ入れましたけど、サンプル追加でお願いしますって、うん、神様最高って言われてますね。リリア登場って言われてますけど、リリアこれで登場しちゃダメなんですけども、ということで、今日はね、あの小城雄三さんに素晴らしい曲作ってもらいました。どうもありがとうございました。ということで、ここでまた、神様何も言ってないけど大丈夫ですか？大丈夫大丈夫。大丈夫です。堪能したよ。堪能したよ。神様観客か。ここでまたですね、レギュラーコーナーに入るんですけども。